どうしたのです？リアン、辛いのね。そんな、私は私はもう、光のでも、姉さん、ただ、エルヴィン、ジェシカ様。私と光のジェシカ様。ジェシカ様。だから、リアナ。そうだ、時と知識だ。リアナ。ジェシカ様、大変です。連中がついにここまで。ここがつい、中央の通路。我々は、そうだ。面倒なことだね。私の魔法、それも手だが、どちらでもいいさ。二人とも。いえ、私も、光。我が命に従いその姿を現せ。我が命に従いその姿を現せ。
光よ、ほとばしで。我が命に従いその姿を現せ。ついにここまで。そういえば、シェリーさんのくそ。おお、いや、闇の滅びた。かの者たちを癒すたまえ。荒ぶる陶器よ、舞い吹雪け。ここを通っ我が敵を撃て。我が敵を撃て。我が敵を撃て。
力さえあれば